Hey, this is Sidan. Welcome to part 20 of my playthrough of Yakuza Like a Dragon. So in the last part, we had that long boss battle, I guess, or sequence of boss battles, and which led to Nanbe not being part of our team anymore. Nanba, sorry. So we have to find some clues back at the homeless. Toxic wasteoids. Gold beats. Did I take garbage out of the car? I think we got our status. That's probably better off. Adachi's moves. That's bad. Not really relying on Sanako. These guys. You guys are actually really fine. Wow. That's stupid. Sucks. Well, I am just going to just use the going back to the forest base. So I'm gonna crack it. There's I heal my HP and MP. Yeah, I can leave him alone for a while. That sucks. Might as well just go. I'll just keep paralyzed. I'm pretty sure if he gets damaged, skills. You know, I'm not so worried about Impede. That'll come right soon. I don't want to. I'm so gonna lose. Run out of MP with this battle. Okay, she's brainwashed. I don't know what that does actually, but can't be good, right? Oh, so you won't come to me. These guys are high level, so no wonder I'm struggling to kick. He's like, at least they're stunned and I don't like them damage. So. And I don't know what brainwash does. I assume in other games, no more RPGs, brainwash to usually attack the other team. Lucky for me, she's... well, that sucks. Oh, I'm doing really good.
There we go. That was actually a lot of MP for that. I am going to try to avoid that counter on the left there, so. And if I go to the end, I think the streak is wider, if I remember correctly. So it's still easier to avoid encounters. I don't know what. I don't know how looking at this old. The old homeless place gonna tell us where Nanba is. I guess it makes sense. The laptop's a thing in the year 2000. Well, 2009, right? Oh wait, how long was he in prison for then? Huh? 18 years. It's 2000 to 2001. What? 2001 is when he got into jail, so yeah. I don't know if laptops were. At least they were, they weren't big. Ooh. Or not common, so. How does it feel? What? Almost 80 years old.
And that is really awful. Quality. そうか。What the action said that? I got that bit. くそ。But we didn't get any, we didn't get any clues to find, Danbar, but we have a link between a politician and two of the big three. There, my god. All the way there. I don't think I can travel there. Because I'll just travel to the closest. どちらまで行かれますか？area and let's see where we can go. それでは、here. Didn't think we would. It's not that far, so you're right. Well, 16 mission is too high.过来啊！这边呢？啥了？一点点失败。要上了！来啊！我的老板。哎，好的，我这边下。やめんな！ほら！俺の番だな！こっち見ろ。怖いの。え？舐めないでくれる？雑魚。どうするかね。で、元通りだ。よし。Nice, it's a good hit. Yeah. Oh, I want to be done. Oh, well, that actually relates to me. My turn.
こっち見ろ、決めるぜ。私の番ね。だよ、俺の番だな。だ、okay, that trophy sounds so good. that trophy should, I feel like should be related to Digimon. I think I did it. これだ。If the first one did say no, Yakuza or X, I'll think that. Really? I guess, wait, the Yakuza where those pins. Really?怖いの？元刑事でしょ？直近は何年も教習所員だった。足立さんは怖いんだよ。高級店ってのが苦手なんだろ。まあ定食屋が専門なんだな。何よ、情けないわね。すまん。時間通りのご到着ですね。でも皆さんはもうお待ちですよ。別に遅刻じゃねえんだ、謝る気はねえよ。もちろん私に謝罪など結構です。とはいえあの方たちをお待たせしていることはお伝えしておこうと思いまして。あの方たち誰なんだ。さあどうぞこちらへ。ご心配なさらずに春日さん、今ここに危険がないことはこの反純義が保証します。さっき俺らに銃を向けてたおめえに言われても信じらんねえな。ここは肉の壁の外です。先ほどとは状況が違います。お分かりで。入りなさい。孫妃の声ね。だな。いや、春日くん、元気？超。それに。何？あのおじいちゃん、誰なの？変わらん。やつは星野竜兵、青龍会の会長だ。ということは、じゃあこの三人は。偉人さん、そのトップ全員がこの場に揃ってるってことだ。カズマよ、これは一体どういう状況だ。
Okay, that is interesting. どうぞ、中まで。ねえ、構想中じゃなかったの？この人たち。ああ、そのはずだ。おかしなとこでお会いしますね、星野会長。組織同士は構想が本格化する寸前ってのに、ここは別世界のようじゃないですか。俺たち三人が会うのは年に一度あるかないかだ。だが、肉の壁の均衡を保つため、情報を共有する必要があれば、こうやって膝を突き合わせて会うことだってある。今、下の門同士が血流し合ってます。止めなくていいんですか？うちの青龍会は若い門を二人、蜂の巣にされた。そして半貧龍門は庭先まで勝ち込まれた。こうなった以上簡単には止められん。先に引いた方のメンツが潰れるからな。何の理由もなく矛は収められん。そういうこと、うちだって同じ。なるほどね。じゃあここで何やってんだよ。トランプでもやってこの構想の勝ち負け決めんのか。そのアイディアいいね。ふざけんなよ。すでに人が死んでんだ。なのにあんたらがここでこんな狙いごっこしてるって下々の連中は知ってんのか。知らねえだろ。あんたらそれで平気なのかよ。春日よ、自分の物差しで勝手なことばかり吠えてんじゃねえぞ。でも会長、高部の頭は今この町が拉致ってて。拉致ねえ。でも君が言うよりかは頭はうちで丁重にもてなしてるよ。俺としちゃ返す口実があればすぐにでも解放したいくらいだけど。じゃあこのままずっと睨み合ってる状況が続くってことですか。そういうことになるな。でもまたいつ死人が出るかもしれねえのに。だからこそ睨み合いの状況が必要なんだ。兵隊らが本気で睨み合ってこそ三すくみだ。均等な三角形は外部からの圧力に対して高い強度を持つ。日本も独裁の構造から三権分立になった。それが最もバランスがいい。つまり理にかなっていたからだ。わかるか。今さらここで戦後の話かよ。あれ何か。ああ、そうだ、戦後の話だよ。この町の構造が生まれたのもな。戦後混沌に生まれたのが闇市。そこで初代青龍会が起こった。そこで今ある偉人町の基礎は作られたといえる。その頃わずかに離れた横浜中華街では中国人同士の2つの勢力がその主導権を求めて争っていた。そして勝利した一方は今でも中華街で繁栄した。そして敗れたもう一方は後に半貧龍満となる中国人たちだった。半貧龍満は生きる場所を求めて偉人町へ追いやられた。だが流れ着いてきたよそ者を青龍会も黙って受け入れるはずもない。半貧龍満と青龍会との間には当時多くの血が流れた。歴史の話って始めるとやめ時に困らないですか。退屈か。だが歴史を知らずにこれの話はできん。お前の持っていた偽札だ、春日。青龍会はそいつを承知だったんですか。ああ、コミジュルで刷られた偽札の日本円は全て俺の元に集められる。じゃあ青龍会が全部裏で糸引いてたってことですか。どういう意味だ。中国元の偽札は真淵が勝手にやってたことでも、
元は日本円の偽札作りがきっかけだ。そしてその偽札の日本円を吸ってたのはコミジュルで、輸入するための基地はハンピン・リューマン。でもそれを全て手に入れてるのが清流会。あんたら全員グルだったのか。春日君、結論急ぎすぎ、落ち着きなさいって。こっちはイライラしてんだ。そもそも清流会の人間に間違われて、拉致られて、抗争の火種だの因縁つけられて、難波の賢者殺されかけて、挙句いきなり抜き打ちで偉人さんのトップに出くわしてんだ。落ち着いてられっか。まったくよね。じゃあ清流会が、つまりあんたが一番得してるって話かよ。偽造された円の最終的な行き先は俺のところじゃねえ。荻窪豊の懐の中だ。荻窪豊、さっきある記事で見ましたよ。民事党の重鎮ってやつ。じゃあマジであんたら揃って荻窪を支えてるってことか。なんでそんなこと。それがこの地の歴史だからな。え、もう60年も前になる。偉人帳の偽札作りを発案してきたのは荻窪だった。あの人が清流会の初代とハンピン・リューマンのボスへ話を持ちかけてきた。政治家が偽札作りを、清流会とハンピン・リューマンへ。何のために。当時の荻窪は市議会議員の一人に過ぎなかった。だがあの人はもともと偉人帳を縄張りにしていた清流会の連中と、偉人帳へ流れ着いたハンピン・リューマンが限られた島を巡って抗争する様子を見て考えたんだ。争い続ける男たちとその家族を何とか救えないものかと。そして自分にできることを探し続け、出した結論が偽札作りか。そうだ。荻窪はまず敵対する組織同士に共通の利益を持たせるため、偽札作りの役割を分担させた。大陸から特殊な紙を仕入れるのはハンピン・リューマン、印刷と運搬は清流会という具合にな。で、作る方法は荻窪が。そうだ。その施策が偉人帳の平和には必要だと荻窪は信じていた。だから何としても実現するため、彼はありとあらゆるコネを使い、紙幣の原料や配合を調べ上げてくれた。まあ当時のその偽札も今思えばそこまでの出来ではなかったがな。今の出来が良すぎるだけだ。そして荻窪はすられた金をこの町の警察連中にばらまいた。警察に。清流会やハンピン・リューマンに渡したんじゃなくて。金を渡しただけで争いは減らん。根本的な解決にはならんのだよ。荻窪はそこをよく分かっていた。そうすか。じゃあどうして警察に金を。彼の目的は警察を意のままに操ることだった。渡された金で警察の連中は骨抜きにされ、気がつけば荻窪の言いなりになっていた。そして荻窪は警察に偉人帳のある区域を中心に取り締まりを厳重に強化するように指示を出したんだ。治安の強化よね。いいことじゃん。偽札使って治安強化って言われてもよ。単なる治安強化が目的じゃない。その区域でハンピン・リューマンの人間を清流会の組員が追い出そうとしても、すぐに警察が動き騒動を阻止できるようにしたんだ。つまり抗争が限りなく起きない区域を荻窪は作った。なるほど。そりゃハンピン・リューマンにはありがたいことだ。察しがいいな。結果その区域は偉人帳のグレーゾーンとして保護され、抗争は減り、
行き場のなかったハンピン・リューマンはその区域を最後の居場所とすることができたんだ。でも青龍会はそれで納得できたのか。ハンピン・リューマンには無条件で島と仕事を与えられたわけだろ。まあな。しかし青龍会も偽札作りによって継続的に大きな報酬を手に入れることができた。それだけじゃねえ。組員が無茶やらかしても警察が出る前に荻窪の一声でもみ消してもらうこともできた。その上でハンピン・リューマンとの抗争で兵隊を失うこともなくなったんだ。つまり青龍会にも得るものはあった。十分メンツは保てたんだよ。荻窪ってかなりのやり手なわけね。ある意味政治家らしい仕切り方っつうか。ふん。荻窪から授かった恩恵を理解できたが。確かにわかりますよ。そしてその恩恵は我々にも同じ。80年代になってコミジュルもそのグレーゾーンに救われることになった。え？かつて韓国人同士が集ってジンゴン派と呼ばれた組織が我々の母体だ。例えば彼は数年前までそのリーダーの影武者だった。ジンゴン派は幾度となく敵対組織に潰され、そのために同胞はチリジリに異人町へ流れ着いた。私も幼かった頃母に連れられてここに来た。常に争いの渦中にさらされていた我々にとって異人町は安心できる場所だった。やがて噂を聞きつけた同胞も増え、我々は徐々に土地に根付いていった。しかし身の安全だけでは生きていけない。同胞の数が増えるたびハンピン・リューマンとのトラブルも増していった。じゃあハンピン・リューマンと戦争も？いや、そうなる前に荻窪は手を打ったのさ。ある日我々は荻窪豊から偽札作りの印刷の工程を青龍会から引き継ぐよう提案を受けた。安住の地と収入の保証、その提案を拒否する理由はどこにもない。さらに全ての秘密が漏れぬようその監視も我々が命じられた。それが異人町の至る所を見張る監視システムを作るきっかけになったのさ。そして青龍会、ハンピン・リューマンと共にコミジルも異人町の一角を担うに至った。そして異人さんが完成したってことか。以来長年にわたって我々と荻窪は密かにお互いを支え合ってきた。荻窪は異人町から生まれる無尽蔵の財源を駆使し民事党幹事長の椅子を手にした。もう今の内閣にもあの人と張り合える者はいない。なるほど。そういう歴史で一つの秩序が完成し、その発案者も出世したか。でも感心しねえな。所詮は臭いものに蓋をして得た秩序ってことだろう。なんだと？結果がどうあれやり方が間違っていると言いたいんだな。では例えば警察はどうだ。戦後の焼け野原の日本において警察とヤクザの関わりをあんたは説明できるのか。明と暗、それぞれが力を駆使し復興を目指し、それを遂げて現在がある。その事実をあんたは否定できるのか。そりゃあ、その今はそういう話はいいじゃないですか。とにかく今教えてもらった話が異人町の過去ってわけですよね。でも俺らが気になってんのは今後の話です。俺らがここに呼ばれた理由は、要は何です？うん。春日君のお友達難波君は消えた弟を探すためにこの町へ潜り込んできた。弟を探す手がかりは弟が追ってた偽札を追うことが一番だと思ったんだろうね。そしてコミジュルを嗅ぎ回ったりしてさ。だからもともと難波君は偉人さんには強い敵意を持ってるでしょ。でもよりによってそんな男が偽札作りの現場を実際に見ちゃって行方をくらましたとあっちゃね。
難波の口を塞ぐ必要がある。そんなこと俺らに知らせてどういう気だ。やめてくれとお願いすりゃ難波は見逃してくれんのか。本来ならお前らもこのまま見逃してはおけん。だが俺はこの偽札をお前に持たせた人物に心当たりがある。え？あ？なんだと？その人物に免じてお前には目をつむろう。誰がこの偽札を俺に？どうしても教えてほしければ難波を捕らえてこい。お前ら自身の手でな。なんちゃんを？でもそんなことしたら。そうかい春日。だったらお断りだ。ダチを売ってまで知りてえことなんざ何もねえ。それで話はしまいかい。もしもの話、偽札の秘密が漏れれば肉の壁は力をなくす。偉人町のグレーゾーンは消えてなくなるんだよね。困るんだろうな。あんたらはな。肉の壁は治安が怪しい反面、何らかの理由で追われた人間にとってはここが最後の安全地帯ってことって説明したよね。ああ、聞いてたぜ。鈍いね。ここに入ってこれない連中ってのは東城会や近江連合もそうなんだよ。つまりここのグレーゾーンのおかげで命拾いした人間の中にはさ、春日君も入ってんじゃないの？あ？カムロ町で撃たれた後、お前は肉の壁にいたからこそ近江のとどめを刺されずに済んだ。なるほど。そう来るかい。俺にはこの町に借りがあるってか。あんまり人事みたいな顔してるからさ、意地悪言ってみたくなっただけ。くそ。でもやっぱダチを売るような真似は。待て、断る前にもう一つ大切なことを言っておく。何です？難波にはすでに資格を放ってある。何だって？資格って誰だ？はーい、うちが引き受けました。ハンピン竜マンか。しょうがないじゃん。まあ捕まえてもできる限り苦しまないように始末するようには伝えたよ。ただうちの子たち最近仕事が荒いんだよな。てめえ止めさせろ。そりゃ無理。俺は偉人さんのために始末する方に一票だから。どうする？放っておいたら難波は死ぬぞ。でも連れてきても殺すつもりでしょ。お前が難波をつかめろ。ハンピン竜マンよりも先にな。いや、そんなこと言われたって場所が。それなら私の方で目星がついています。この先はお前次第だよ、春日一部。とにかくまず難波を死角から救うのが先ってことか。あ、もうちょっと暑いんで。So that was interesting. Yeah. Oh. Interesting history. And I guess the see your clan was in on it as well. It's counterfeit too. Hey. So か。
おい。なあ。Yeah, so we're going to Bleach Japan. Well, that's where we think. Oops. It's just... Right, over there. All that sub story, so. See. I'm gonna try to find a taxi. I know there's one taxi. This could be a part-time hero thing, but. Sure, why not? 骨が折れそうだな。 Probably gonna try to board actually. Nah, I'm not gone. I don't know whether he'll scale up with his team. 舐めんなよ。 よそ見すんなよ。 怖いの。 え?That's one attack hero thing. Mimmu kanryo! I think, yeah. That's it. I probably should try to win as much battle. That's it. One right. That's one. Where I want to be. That's as close a place as any. それでは。I don't think I found a single CD. Oh, I think I found. Sorry, there was one in Survive Bar, but I did find. Yeah, I want to avoid as much conflict as possible.
なんだって？It looks like the same mafia has some extreme on their side. I would burn this. ぶっ飛ばしてやる。よし。Which fan can be aggressive, but it would be dangerous. Oi, 誰だこんな時間に。どうも、久米さんだっけ。急に押しかけて悪いんだけど、うちの連れが来てるんじゃねえかと思ってね。お前ら、なんでここだと。よう。一番やっぱりここにいたんだな。ナンバー、偉人さんから殺し屋が向かってる。ハンピン・リューマンの奴らだ。ハンピン・リューマン、コミジルじゃなくてか。こちらに来たのはあなた方だけですか。ああ、俺たちだけだ。そうですか。ナンバーさんにご用で。ああ、あんた誰だ。初めて見る顔だな。これでもよくメディアに露出してるんですがね、まだまだ認知されてないか。あ、本当だ。確かブリーチジャパンの代表で。ああ、俺もテレビで見たことあるぞ。小笠原と言います。このところ横浜支部を応援に来てましてね。特に偉人町は全国的に見てもグレーゾーンが幅を利かせ、警察もそれを野放しにしている。そこへ来てまさか偽札作りまでとは、全く信じがたい。もうナンバから全部聞き取ったわけか。なら悪いことは言わねえ。あんたらすぐこっから逃げろ。なんならそれまで俺らがついてやってもいい。ナンバ、お前もさっさと逃げろ。春日、お前最初からそのつもりだったんだな。なぜ私たちが逃げなければならないんですか。偽札に関わってるのはコミジュルだけじゃねえ。清流会とハンピン・リューマン、それぞれのトップも承知なんだ。
秘密を知った難波に殺し屋を送り込んでる。となると片木だろうがここにいるあんたらだって危ねえんだ。小笠原さん、殺し屋だなんてハッタリです。そいつは口がうまいですから気にしない方がいいですよ。いや、本当のことでしょうね。え、最初あなた方がその殺し屋かとも考えたんですが、肉の壁の殺し屋にしてはあなた方だけじゃ少なすぎると思ってました。は？殺し屋？少なすぎるって何の話です？やれやれ、久米君はまだ事の次第を分かっていないんです。ですが無知ゆえの勇気が必要でした。この偉人町でブリーチジャパンの支部長を務めさせるにはね。え、 あの小笠原さん、一体何の話を？あんた本当に片木か？もちろんですよ。ただ普通の人よりはいろいろとものを知っているとは思います。さっきから何言ってんのこいつ。そろそろお願いできますか、ラオマ。ラオマ、マブチがなんでここに？ここは任せてもらっていいですよ代表。うちはアフターケア万全です。では我々はこれで行きましょう。おい、ナンバ、待てって。偽札のことはもう全部この人たちにぶちまけた。俺は弟を見つけてえだけだ。生きてても万が一死んでてもな。あ、小笠原さん、私はどうしたら？マブチ。間違いなゴミにお似合いの最後をくれてやれ。あんたがこんなとこにいるとは思ってなかったよ。安心しろ。うちのボスですら知るわけねえ。ずっと会いたかったぜ。俺らをはめてくれた礼を言えてなかったもんな。店長の分もよ。 Okay. Wasn't expecting this boss battle here. お前らに先に刻む権利をやる。 Oh, I don't think I'm possible. かかってこいや。ほら、あっち来い。どうするかね。How far?
舐めないでくれ。はっ、あっち来い。とっておきだ。I should have healed that thing in this set. Yatto, dete kiyagatta na. Ano Naginata mitai na buki, nan? Are ya Sangoku jidai no eiyu Kanu ga motte ta buki da na. Kantei byou no Kanu no zou mo motte ru yatsu da. Ah, are ne. Da to shitara, tonda kanchigai yarou da.Before I even knew to take that. Oh my god. I was hoping he would take that. Damn it!You're gonna hit it fast.
かくお、マブチの野郎、えらく気合が。なあ、半端ねえオーラだ。お前の想像力すごいな。なら俺たちも同じ。その通りだ。俺のマブか。さあ、来い。ダッカー。I don't need that for even go up again. Yeah, I don't actually plan to attack you with that. Nice. Actually, how weak. Ora, go here! Again, I don't see what the rules are going to attack. A move that's literally called counter. Just shindoi na.Aw, damn it. Now I kind of wish I didn't get that. Follow up attack. Nando demo! Yagatte yaru ze!Lucky I managed to get that. Ora, koi yo. Ore no ban da na. Ochi koi. Ore no ban ka. Shite miro.来いよ。
終わらねえぞ。Sake of the spring ride. ちょっとしんどいな。あ。
wish I had the right to give it to you. Huh. こいつはすげえ。聞いたぜ。最高じゃねえか。まだ口が利けそうだな。ありがてえ。いってえ。何なの？うれしそうな声出して。よくもうちの店長殺してくれたじゃねえか。殺したな。はあ、殺した殺した、殺してやったよ。清流会とドンパチするために。俺は言われた通りにやっただけだ。言われた通りにだと？誰に？何を？さっきここにいたろ、ブリーチジャパンの代表小笠原。小笠原？あいつが店長の殺しをお前に？何が狙いでそんなことを？小笠原の狙いはな、偉人町そのものだ。なんだと？荻窪豊を支える謎の資金源を暴き出すことが小笠原の狙いだったんだ。そのためには幾の壁にひびを入れる穴を開ける必要があった。穴を開けるって、それが野々宮が死ぬことなの？じゃあ何か、小笠原はグレーゾーン潰すために殺しの指示を。何がブリーチジャパンだ、何なんだあいつらは。待てやマブチ、連中に頼まれたとしてお前は何で引き受けた？偉人さんの全勢力を敵に回してまで何の得がある？小笠原にはでかいバッグがついてる。バッグ？偉人さんも陸の壁も時期終わりだ。明日には山ほど兵隊が乗り込んでくるからな。兵隊？ブリッジジャパンのか？そうじゃねえ。まだわからねえのか、春日。あ？ブリーチジャパンのバックについてんのはな、カムロ町にいる近江連合よ。なんだと？俺、偉人町の荒川真澄になるんだ。奴みてえに町を売っ払って近江の幹部に名を連ねる。俺はこんな狭い町で終わりゃしねえ。おやっさん、てめえと一緒に語んな。近江連合がこの町にも来るの？そこんとこじっくり聞いてみようじゃねえか、小笠原の野郎に。奥にまだ部屋がある。小笠原も難波もそっちへ入ってた。ああ、分かってる。行こう。奥からも外へ出られたんだ。小笠原ならもう出てった。難波？ブリーチジャパンは偽札を暴き出す。コミジルもぶっ潰してくれる。俺の弟も見つけ出すかもしれん。俺らにはできねえ芸当だよ。なんじゃ。一番、俺にとって大事なのは弟だ。長いことホームレスやってたのもあいつを見つけてからだ。小笠原はどこに行った？もう彼らの邪魔はすんな。少し話をしてえだけだ。だから
それが邪魔だってんだよ。一番ナンバ、今は弟より自分を心配しろ。偉人さんの殺し屋が探してる。明日まででいい。どっかに隠れてろ。さっきマブチが言ってた。明日近江の兵隊が偉人町に入ってくる。そのどさくさに紛れりゃ逃げられる。お前ならできんだろ。余計なお世話だ。ねえナンちゃん、気持ちはわかるけど、私たちの気持ちもわかってよ。ねえったら。うるせえよ。そいつは店長を殺したやつだぞ。そして小笠原はその指示を出してたんだ。ああ。でもな、弟を見つけるにはこいつらの力がいるんだ。本当に行くのか。止めたきゃ止めろ。なんなら背中からかかってきても構わねえぜ。俺らがお前にそんな真似するわけねえだろ。くだらねえこと言うなよ。俺たちは仲間だ。ああ、うるせえ。一番、気持ちはわかるが立ち止まってる場合じゃねえ。奥はおそらく支部長の部屋だ。調べてみようぜ。せっかく誰もいねえんだ。チャンスだろ。なあ、そうだな。 Looks like the line's drawn with Gamba the...これは。どうしたの？おい、この写真。なんだよ。小笠原と握手してるこいつだよ。ああ、都知事じゃねえか。青木だろ、都知事の青木亮。まだ若い頃だな。今はもう抜けたが、もともとブリーチジャパンはそいつと小笠原が二人で立ち上げたんだ。青木亮。でも死んだはずだぜ。はあ？死んだってカムロ町で俺はそう聞いてた。どういうことだ。青木亮を知ってんのか。違う。若だ。荒川雅人。知事、来週の予算審議、反対派の都議らは相当粘るつもりです。道路族のじいさん連中か。建設予算の削減が気に入らないんでしょう。議会は長丁場になるかと。夕方に予定されていた表敬訪問はキャンセルの方向で考えております。表敬訪問？ああ、新聞社が主催の。子供たちが来るんだったね。そうです。ならキャンセルはなしだ。親御さんたちだって割り切って新しい服を買ってあげて心待ちにしているかもしれないからね。ええ、ですが。大丈夫。必ず定時までに反対派を解き伏せて審議を終わらす。子供たちをがっかりさせたくない。わかりました。表敬訪問は予定通りに。今日はもう上がりなさい。失礼します。
笠原です。いい知らせかな。ようやく見つけましたよ、荻窪幹事長の内出の小槌。肉の壁の深いところにありました。そうか。つきましては関西のおのぼりさんたち、いくらかこちらへよこしてもらえますか。いいだろう、東京にはもう十分手が足りている。余っている分をそっちに回す。Yeah, that's an interesting revelation. I did not expect that. I think I'm just gonna end the video here. So, we'll see any cutscenes, and then we'll see. I did think that it was interesting that they killed off the Arakawa's son really early in the game, but I guess it's not dead. So, lost cards. この辺りが詳しく書いてそうかな。青木亮、現都知事42歳。やっぱり年も若と同じだ。そう焦んないでよ、ただの他人の空似かもよ。20歳を過ぎて引きこもりだった青木は、ある時一年発起してアメリカへ。政治経済を勉強する傍ら、盟友となった小笠原はじめと共にハーバードを卒業後帰国。その年ブリーチジャパンを設立か。小笠原もその頃はまともな人間だったのかな。まあ連中昔から主張だけは正論だったぜ。若者が世のグレーゾーンに切り込んでいく様が瞬く間に全国で支持を集めたんだよな。青木亮もテレビや雑誌にバンバン出て一躍知名度を上げた。コメンテーターなんかもやってたぜ。でその後はブリーチジャパンを小笠原に任せて政治の世界へ。2年前都知事になった時の得票数はまあまあ、でも今の支持率は 80% 超え。政治家としちゃ敵なし状態だな。なあ、それより青木亮が実は荒川正人だって情報とかどっかに書いてないのか。パッと見る限り見当たらないわ。やっぱ他人の空似じゃない。いや、そう決めつけんのは早い。むしろ都知事が荒川正人だとすりゃ筋が通ってくることもある。え、どういうこと。青木亮は都知事として2年前に一気に支持率を上げた。その理由は神室町産経作戦で東条会を壊滅させたからだ。ヤクザを町から一掃する作戦よね。ええ、そして作戦が終わった時、あそこのトップや幹部衆はほとんど失踪って形で町から消えてたらしい。失踪？まあ失踪というよりは現実は慌てて逃げ出したって感じだろう。作戦が実行されてた最中、警視庁じゃ誰をどの罪で捕まえてやろうかって秒読みの段階だったらしい。産経作戦としてかこつけりゃ東条会関係者全員暴対法だのなんだのでいくらでもしょっぴけたはずだからな。ってわけで東条会の幹部衆も捕まる前に高飛びしたってわけよ。なるほど、そこまで追い詰められてたのか。だがそこまで東条会を追い詰めたのは、産経作戦が優秀だったというよりも東条会組織の内部情報が警視庁にダダ漏れだったってことだ。で
その情報を流していたのは荒川組組長、荒川真澄だった可能性が高い。じゃあその組長が知事とグルだったってこと？春日の指摘通り、知事が荒川正人だとすりゃ、荒川にとっちゃ実の息子ってことだろう。グルどころの話じゃねえ。春日、これで荒川が東条会を裏切った理由にも説明がついたな。荒川は東条会から知事になった息子に鞍替えしたんだ。おやっさんはそんな人じゃねえ。かもな。だが俺の推理は曲がりなりにも筋は通ってると思うぞ。荒川だって極道である前に人間であり父親だ。血のつながった息子のためなら自らの立場を顧みず肩入れするのもおかしくはない。若が都知事ならどうやって自分の素性を変えられたんだ？戸籍を買ったのかもな。戸籍を変えるの？架空の人間を作り出すことは難しいことじゃない。加工した写真を作り偽名をつけ、戸籍謄本だって偽造すりゃいい。ほんの少しの間ならそれでごまかし通せるだろう。でもちょっとでも深く調べられたらすぐにボロが出るもんだ。だよね。実際には全部嘘なんだもんね。そういうことだ。でも実際に存在する戸籍ごと奪っちまえば、その嘘も現実にすり替えることができる。多分本物の青木亮って引きこもりは実在したはずだ。その戸籍を正人が金で買い取ったか奪ったかして成りすました。でも他人の戸籍を乗っ取るってそんな簡単にできるの？簡単とは言ってねえ。だが裏社会とパイプを持つ人間ならあとは金で解決できるだろ、春日。若には荒川組の力がある。金もある。確かにやれるかもな。でもなんでわざわざそんなことを？マサトはヤクザの息子って素性をよほど隠したかったんじゃないのか。本当の素性のままじゃ今の活動はできねえだろう。一番、そのマサトさんが死んだっていうのは誰から？中学の時の先輩から聞かされたんだ。ついこの間カムロ町で。荒川組がわざとデマを流したのかもな。マサトの成りすましを成立させるために。待った！その写真。何？どうしたの？若は生まれてすぐの事故で歩けなかったけど、この都知事は車椅子じゃねえ。え？どうしてだろう。戸籍は変えてもそれはさすがに。青木亮はアメリカに留学してたんだったな。手術を受けたんじゃないのか？でも医者もサジを投げてたんだ。そりゃ日本での話だろう。アメリカなら日本じゃ未認可の手術やらを受けることもできるからな。あ？この偉そうな制服は？うん、警視総監だ。そいつが堀之内十郎だよ。足立さんの因縁の人ね。ふん。こいつどっかで見た気がする。ん？それも俺が無所に入る前にだ。あれは確か。そうだ、若にお供していったキャバクラであったんだ。若が入れ込んでた女が裏では堀の内に惚れてた。それで若はメンツをがっつり潰されて。へえ。じゃあ知事と警視総監はかつての恋敵だったってわけか。こん時お互いどの面下げて顔を合わせてたんだろうな。でも一番が覚えてるくらいだからお互いに覚えてるんじゃない？何なんだろうね。
なんか急にカムロ町が身近な感じになってきたな。くそ、頭がこんがらがってきたぜ。まああんまり根詰めんな。今日はもう休もうや。俺はもうクタクタだぜ。そういえばマブチが言ってたよね、明日オウミの兵隊が乗り込んでくるとか。でも何しに来るって言うの？考えたって答えは出ねえよ。だから休もうっつってんだ。それもそうだな。よし、帰って寝るか。いや、帰る必要はねえさ。え？マスター、前に頼んだ2階の部屋の件だけどよ。ああ、もう片付いてる。使って構わねえぞ。ありがとうよ。2階の部屋？ああ、実はこの店2階に空き部屋があってよ。物置になってたんだが、そこを俺らのアジトとして使わせてくれねえかって頼んでたんだ。お前のうちも風情があっていいんだが、さすがにこの人数で寝泊まりするには手狭だしな。ここなら人数が増えても多少は大丈夫だし、酒を飲んで眠くなってもすぐ寝れるな。いいアイデアだろ。そりゃ俺らはありがたいけどよ。いいのかいマスター？もともと使ってない部屋だからな。別に構わねえよ。それに。それに？詳しくは知らねえが、おめえらこの町の連中のために戦ってくれてんだろ。そんな勇者さんご一行にボロ部屋一つ貸せねえほど俺は落ちぶれちゃいねえよ。マスター、ありがとう。じゃあ遠慮なく使わせてもらうぜ。おう。でもよ、さっきのセリフはちょっと臭すぎじゃねえか。うるせえ。お茶くるんならもう貸さねえぞ。Okay, a little bit more insight. That's a lot to take in, to be honest. But we got an invasion coming, so. But we'll deal with that in the next video. So, hope you enjoyed this video. If you did, I really appreciate a like. Otherwise, let's just see. No. Better stop walking around. Anyway, if you want to follow my Shotto. Okay. Anyway, yeah. If you want to keep up with how I'm progressing, okay. Best thing to do is to subscribe. Otherwise, until next time, hope you guys have a great day. And see you.